こんにちは、レザーワークスタリアです。この動画はショルダーバッグ、ウエストバッグ両方に使えるバッグの作り方をご紹介しています。別途販売中の PDF 型紙を使用して作っています。レザークラフトの基本的な技法を習得している方を対象にしています。まずは材料を用意して型紙通りに革を裁断してください。動画ではバッグに裏地をつけますが、革だけでも作れます。裏地をつけないで作る場合は、バッグの内側になる部分の床面をすべて磨いてください。必要な箇所すべてに縫い穴を開けます。マチは床面側から開けてください。あらかじめコバを磨く必要のある箇所はすべて磨いておきます。マグネットボタンを取り付けてしまいましょう。取り付ける場所は前胴と開閉ストラップです。ショルダーストラップを取り付けるための根革を2つ作りましょう。芯材を貼ったら D リングを通して2つ折りにして貼り合わせます。コバを磨きます。マチを作ります。2枚の革を縫い合わせて1つのマチを作ります。革を縫い合わせたら縫い代を縫い割りして平らにします。作っておいた根革を2箇所に縫い付けます。飾りの皮がついた開閉ストラップを作っていきましょう。はじめに飾りの小さなビジョーに根皮を取り付けます。ビジョーの根皮を飾りの皮に接着します。開閉ストラップに飾りの皮を接着します。中央に縫い穴を開けて縫い付けていきましょう。マグネットボタンの皮を開閉ストラップの床面に、猿側を銀面に接着します。かぶせを作っていきましょう。かぶせの銀面に飾りの皮を2枚接着します。飾りの皮のはみ出した部分はかぶせの形に合わせて切り落とします。飾りの皮に縫い穴を開けて縫い付けます。この時、かぶせの周囲の部分はまだ縫いません。かぶせに開閉ストラップを接着して縫い穴を開けて縫い付けます。
後ろ胴と縫い合わせる部分は避けて縫ってください。開閉ストラップの先端は単独で縫ってください。開閉ストラップの先端を縫い進めたら、再びかぶせと縫い合わせてください。かぶせの裏に裏針用の革、当て側の順に接着します。かぶせの周囲に縫い穴を開けて縫い合わせます。かぶせの後ろ胴と合わせて縫う部分だけはまだ縫わないでおいてください。かぶせのコバを磨きます。胴とまちを縫い合わせていきます。動画では前胴から先にまちと縫い合わせましたが、後ろ胴とまちを先に縫い合わせても構いません。直線部分を先に貼り合わせて、最後にカーブの部分を貼り合わせると良いと思います。貼り合わせたら縫い合わせます。もう一方の胴とまちを貼り合わせて縫い合わせます。胴とまちを貼り合わせるときはゴムのりを使うことをお勧めします。後ろ胴とかぶせを縫い合わせます。動画で示したところだけ縫い穴を追加で開けてから縫い合わせてください。裏地をつけていきましょう。裏地の生地をミシンまたは手縫いで袋の形に縫います。コーナーのところには切り込みを入れてください。裏地につける見返しの革を作ります。4枚の革を縫い合わせてリングの形にします。縫い代はすべて縫い割りします。先ほど生地で作った袋の上部と接着して縫い合わせます。出来上がった裏地の袋を革のバッグに入れます。裏地の見返しの床面側をバッグの開口部と接着します。胴に開けておいた縫い穴の通りに見返しの革に穴を貫通させます。開口部を縫い合わせます。ショルダーストラップを作りましょう。猿側を作ります。短い方のベルトの革に芯材を貼ります。片側にビジョを取り付けます。猿革を一つ挟んで接着します。
もう一つの猿皮をベルトに通します。反対側の端にナスカンを通して皮を接着します。ベルトの床面側に皮を接着していきます。皮を貼り合わせたら余分な皮を裁断します。縫い穴を開けて縫い合わせます。コバを磨きます。長い方のベルトを短いベルトと同じ要領で作ります。片方の皮の端にナスカンをつけたら、もう一方の端にいくつか穴を開けます。ベルトループを作ります。皮を90度くらい曲げながら芯材を接着します。裏張り用の皮も皮を曲げながら貼ります。縫い穴を開けて縫い合わせます。コバを磨きます。皮にナスカンを通したらジャンパーホックをつけます。反対側の端にもジャンパーホックをつけます。バッグの完成です。